してはバングです。これもダンスの曲ですけれども、これも速いという意味です。合わせです。世俗曲のダンスの曲です。その後は、ムットス、プログラムが左側の3番目にありますけれども、これはソリストが呼びかけというのを行うのに対して返答するという2つの部分に分かれているそうです。このグループの特徴が一番よく出ている曲ということですので、お楽しみください。
con la pietra, non qua. Qui si... Piero, qui dai noia. Dai. Dove c'è la pietra? Dov'è la pietra? La pietra, qua.本日の上演はこれをもちまして全て終了いたします。お受け取りください。なお、このワインの提供はジェット日用商事株式会社よりいただいております。この場を借りまして日用商事株式会社に心より御礼申し上げます。Se no ho ripreso tutto. Sono di Cagliari, finalmente sono insegnante e lavoro qua.